演舞開演。どうも、本日はこちらローソンオリジナル食パンプレミアムビエルティサンドを食べたいと思います。サンドイッチだからなんだか最近リニューアルなんだかリニューアルするとかないとかああだこうだ言っていますが、どんな感じなのか。サンドイッチの食パンとしては珍しく耳がありますね。これわかります。はい、こんな感じ。わ、結構大きいぞこれ。なんか見た目より思ってたより大きいですこれ。あ、中身はこんな感じですね。ではいただきます。そしてそれがいいお仕事していますね。パンに耳があることでしっかりとした歯ごたえを感じることができ、中のレタスもシャキシャキで、トマトも酸味が効いていて、ベーコンもしっかり旨味があって美味しかったです。最後の方にちょっと苦手なからし焼きというのはちょっと泣きもしましたが、まあこれが好きな人もいるのでしょうから、こちらの点数とさせていただきます。とこどっこいカタツムリをなじるなり、うん、同じような感じがしますけどね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞閉演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。